行ってきます。いってらっしゃい。見切られてるっていうね説があるから、ちょっと変えてやってみましょう。
え、なんすかこれ。エイコイヒあーエイジでしょこれ。何これ。おう、いたいたいた。絶対 100% A だわ。浮いてる浮いてる。あ、取れた。よかった。ああ、よかった。来たよ。これ頼むよ。なんだこれ。頼むよ。絶対バレないでよ。頼むよ。来たよ。お願いしますよ。これ頼むよ。引いてるよ。あ、バレた。マジかよ。マジで。マジかよ。あれ、ついてる。ああ、これ。マジかよ。マジだよ。下ビラメかよ。マジで。ヒラメじゃねえの。22でけえし。参ったわ。こいつか。はいはい。はいはい。バイバイ。
来たよ。来た、マジで。マジで頼むよ。マジで来た。うわー、いい引き。何これ。マジで。マジで。首振ってるよ。何すげえいい引き。何これ。すっげえ。でかいよ、これ。頼むよ、これ。なんすか、これ。やばい。やばいよ。相当いい。やばいよ。何これ。フリよ。来て。何これ。これ何？振るんだよね。なんか見えた。なんすかこれ。美味しいの？美味しいの来た。美味しいの来たよ。美味しいの来た。あざーす。やったー。嬉しい。やったー。嬉しい。諦めなくてよかった。嬉しい。マジで嬉しい。でかくない？でかいっしょ。でか。でか。明日ムニエルと刺身と塩焼き お願いできますか？でか。でかいでしょ。でかやるでしょ。い。何これ？え？何これ？シーバスってスズキって呼ばれてる魚。でかいでしょ。でかい。ね、ちょっと水さえてるから持あ、ってて。はい。ちょっと一個味見してよ。好きなと。どうぞ。ちゃんと上がってる？
どうっすか？味しなそう？薄い？できますよこれ。激うま？ああ、マジで？食べる。ああ、いや、大丈夫。ほっぺたとかね。どうっすか？うまいようまいよ。